ということで、私は今この通り準備をしているんですけれども、今日ね夜からご飯行くんですけど、それまで何も用事がないのでちょっと東京をブラブラしてみようと思って、ついでに Vlog も回そうかなと思って撮っております。まあ、なので今日は私のソロ Vlog になるかと思うんですが、今ね準備してるんですけど、とりあえず今お昼ぐらいなんですね、ちょうど、まあ、ちょっと遅いかもだけど、お昼ぐらいなので、とりあえずお昼ご飯を食べに外に出ようかなって思ってます。夜ご飯も食べに行くから早く出ないとなんですけど、そんな感じで今日は Vlog 回そうと思います。ちなみに今日のランチはちょっと行きたいなって思ってるところがあるんですけど、最近私めっちゃハマってるお店があって、ブリトー屋さん、まあ、サラダ屋さん的な感じなんですけど、フリフォーレスっていうねお店があって、そこに今ハマってて、まあ夜も食べに行くし、ちょっとお昼はヘルシーに、まあブリトーがいいかなって思ってるんですけど、どうしようかな。ブリトーが本当に美味しいんですよ。そうだからちょっとそれを食べに行きたいなって思ってます。今日のリップはどうしようかな、これにしようかな。最近ゲットしたテンスっていうやつの06番をちょっと塗ろうかなって思います。これね、香りがなんかアールグレイみたいな紅茶っぽい香りがします。合ってるか分かんないけど私はそう感じた。ちょっとヌーディーめな、こんな感じで使いやすいカラーです。私これインスタでスワイプアップでゲットしました。最近インスタでスワイプアップめっちゃ買っちゃうんですよね。よし、じゃあメイクはこんな感じで OK。 ちょっとなんか作業とかできたらいいなと思って、ノートも一応持っていきます。では私の筆箱、ということで本日のアウトフィットです。こんな感じです。じゃん。このサングラスはね、ちょっと名前が読めないんですけど、ベラみたいな感じのところだった気がします。オーストラリアかなかなんかのサングラスブランドのやつで、このジップパーカーはザラので、このシャツはヴィンテージ、この T シャツはディーゼル、このスカートはこれなんかパンツついてるんですけど、これベルシュカで、このブーツはこの前購入品でも紹介したザラのブーツです。でバッグは今日はお荷物なので、このリアリゼーションのトートバッグを持ってます。はい、ということでこんな感じで行ってきます。ということで昼ご飯を食べてきました。これからちょっと
まあ、なんかドリンク買って私の大好きな豊洲公園に向かおうかなと思います。ちょっと自転車で行ってみようかな。最近ちょっと自転車ハマってるんですよね。ちょっとループ借りて行こうと思います。ここの抹茶ドリンク無糖なんですよ。シロップとかが入ってなくて、私甘いドリンクあんまり好きじゃないから、そこがめっちゃ嬉しい。マジで美味しいから飲んでみてほしい。私はアーモンドミルクラテにしてます。ほうじ茶も美味しい。おすすめ。来ました。もうマジで最高。今日実は祝日でちょっと人が多いんですけど、それでもめっちゃ本当に好きで、ここがで、私が好きなポイントがちょっと駅から離れているので、そこまで歩いて行きたいと思います。このなんか都会な感じとこの開けた感じがマジで好きで、落ち着くし、今の季節は本当に心地よいので、最近めっちゃ来てる。考えてるフーディーが一つあって、これニット素材のフーディーなんですけど、もうアイラブデザインをずっとやりたくて、私がそのこのスーベニアディーっていうか、あのアイラブニューヨークっていうのがめっちゃ有名だと思うんですけど、
そのデザインがすごい可愛いなと思ってて、なんかニット素材でフード付きでこうできたら可愛いかなと思って今考えてます。ちなみにカラーはこんな感じで考えてました。ホワイトと赤系が可愛いかなって思ってます。あとは私こういうなんかストライプみたいなちょっとヴィンテージっぽいパンツを作りたくて、その最近ピンタレストとかでもよく見かけててめちゃくちゃ可愛いなと思ってこれを作りたいのと、あとはこのレザーベストのなんか重ね着春夏とか可愛いかなと思って作りたいなって思ってます。ということで、そろそろご飯の時間なので、今から夕ご飯を食べに向かいたいと思います。楽しみー。ずっと気になってたところだったので、超楽しみです。幅をかイラストが、こんにちは、萌えさんです。主人に誘われました、朝の。はい、朝の確かに急遽ありがとうございます。お店も予約してくれてありがとうございます。